台湾ではもう皆さんよくご存知だと思うんですけれども、台湾を応援するために生まれたキャラクターです。で、先ほどご覧になったかもしれませんけど、頭にバナナとヤシとそれから胡蝶蘭ですね、台湾の名産品を自ら身につけて日々台湾のいいところを紹介するというところでいろんなイベントで活躍している可愛いキャラクターです。はい、それではまずはエリさんとアルコさん、ライブの方よろしくお願いします。
も70年代ですからヒットして、今でも台湾の人はほとんどこれを歌ったことがあると思います。ちょっと次もう少しだけで今ちょっと暗い声で少し移動がどうかしら。この辺に少し真ん中へぜひ真ん中へ。ちょっと真ん中の方に、失礼します。この辺がいいかしら。もうちょっと前ですか。はい、じゃあ、どうぞ。
ダニン方という、レジュメの中にも入ってます、台湾の文の伝統曲ですね。意味はさあ行こう、さあ帰ろうとか、そういうふうに、言うものです。で、一日の仕事を終えて山から帰るときとか、遠くの方に移動するときにみんなでよく歌う歌です。で、あんまり派手な歌じゃないんで、あんまり YouTube とかには落ちてないんですけど、CD とかには入ってることが多いです。で、歌詞がですね、もういろんなバリエーションがあって、これはほんの一例です。ね、私が村のおばあちゃんに「村に方歌って」って言ったら「おお、3人に会えて嬉しいよ嬉しいよ」みたいな感じにして歌ってくれちゃったりとかして、適当です。はい、ここでも適当です。なので、ここではこれを普通に覚えていただきたいと思います。意味は書いてあるのでその通りなんですけど、一個、発音だけ、もらりかだ、もらりかだ、くばしや、なんか、ぶが、英語のぶと一緒です。くばしや、かんだしパラダスタス、かんだしパラダスタス、もはいるる、もはいるる、かんだしパラドゥル。ここね、100番マズで言うと9の音ですね。これ、一部の方のあれなんで、H なんですけど、奥の方で、ちょっとこう、で止める感じでお願いします。他には、カンタシェパルル、カンタシェパルル、モーハイルル、モーハイルル、イカメのシュマシュマ、イカメのテレダイ。メロディーも私のとエリさんもちょっと違うけど、これも適当です。割とみんな最後ら辺アレンジしてます。最後ね、意味面白いです。全部足がすごい一生懸命帰って頑張ってきたら足中海鮮だらけで、膨らんだ皮膚が全部足中に張り付いてるぜっていう、なかなか山っぽい歌なんですけど、はい、こんな感じでそれをみんなで歌えたらいいなと思います。じゃあエリさんが歌のプロフェッショナルなのでご指導お願いします。私も実はブルーボーが多分このイベントが初めてで、でもみんなで歌えるませんと思って頑張って練習してきたので、ちょっと皆さんも一緒に私も練習してみたいと思います。じゃあ、どうしようかな。さっきのビデオにもちょうどこの曲が入ってて、皆さんもしかしてお気づきかと思うんですけど、そんなにたくさんの音が出てきません。で、今ここで皆さんが歌った通りの歌です。なので、まずはどうしようかな。初めての方が多いですかね。そうですよね。じゃあそういうことにして、じゃあ、村に私はもうローマ字、基本的にローマ字読む感じで、今発音ちょっと気をつけるぐらいで、ちょっと一回じゃあ私が歌ったら、リピートアフターミー形式でこう歌ったのをそのまま書いていただくような感じで、最後にちょっと弾いてもらいながら、みんなで一緒に歌ってみたいと思います。
かみる耳大がそっかこれが出たそういいね。大がそうあと NG のところがそうエリさんはできてるがで Z がさっきのずはい大がはい最後ずって言うつもりで止めちゃって大丈夫。みんなすごいできるからびっくり。それに歌ね、一緒に歌えちゃいそうだけど、じゃあ気持ちよくみんなで歌っちゃう。そうですね、じゃあみんなでちょっと通してみましょうかね。じゃあみんなで一斉に歌ってみましょう。もうちょっと気持ち早めかな。すごい素敵です。マシャラみんなすごい素敵。全然いけますね。嬉しい。感じることなかった。もっと練習の時間をいっぱい取ろうと思ってたけど。踊る時間そうだ。でももうちょっと歌いましょう。そうだ。プルの歌、さっきも映像であったんですが、結構合唱でハモるのね。なのでハモるの好きな方いらっしゃいます。手が大きく上がった。素晴らしい。一応ね、私も仕込みのハモリ隊を1名、若干1名斜め後ろに用意していただきます。じゃあ、一応ね、こんな感じどうかなと思ったのが、何説明したらいいかな。
な、せっかくだから。なんか揺れるっていう。足、かぶる人固まりますよ。あ、かぶる人、そうだそうだそうだ。そうしましょう。じゃあ、守りの人。ハルコさんのチャレンジ。ハルコ方面に守りたいはいいですね。関係ない曲をその時でもすごいハモるんですよ。もう必ず打ち合わせしてないです。当然お葬式なんでそれなのに完全なハモリを醸し出すっていうすごいいいですね、なんか。ところなんでハモ大事です。じゃあハモリ隊に負けないように頑張りましょう。では、もう一回ハモリ隊の皆さんと一緒に一回やってみたいと思います。ちなみに1点アナウンスなんですけど、後でちょっと映像の方を撮って YouTube の方にアップしたいなと思ってるんで、それに映ってもいいよっていう人、真ん中ら辺で映るのちょっと嫌だからこの辺でいいわっていう人、ちょっと外れてこのぐらいみたいな感じでこう前の方にいらしていただけると、これが見えないから不安だわって方、手に紙持ってきてくださって全然構わないで来てください。鎖を作るみたいな感じで、口で言うの難しい。そうそうそう、そんな感じで、クロスです。そう、彼女がクロスして、そう、一人置いて、安田さんの方がクロス。隣の人と手を、そうです。はい、OK ですよ、大丈夫。一人置いてって思っておけば大丈夫です。歌えないっぽいので。
きましょう。じゃあ歌お願いします。歌の練習まずは行きます。結構近いですね。多分そうだ。
手がこっちに来て、で私の手がこうなります。こうじゃない。あれ？一人置いちゃうと多分かなりの距離になっちゃいます。多分あっちは左自分の目の前がショースになります。自分の目の前がこのようにクロスになります。これを使えばぐらいに。ってことは結構体が近づかないとダメです。そうですね。これで動くんですから結構。ねえ、試しに一人置いてみてください。あ、で、隣の人の。あ、そうだそうだ。意外にあ、すごい、あっち優秀だ。あー、すごい。旦那様とリモート。じゃない。ごめん、一人行かなかったみたい。これで、あ、なんかそちらの方で第二陣が後ろに。なんか違う。右手が上です。右手が左手より上です。なんかもうちょっと違い違いますね。あっちはもう簡単にあれでいいか。もうこっちの方が動きやすい。じゃああれにしましょう。これで無理せず。そう、適当にしましょう。はい、じゃあすいません。作成に以前になります。簡単に単純にしましょう。近づいて。ここ狭いけど通れますんで、ここ取ってこっちに来てください。こちらへ、どうぞ。こちらへどうぞ。映らないです。大丈夫。映らない。こしたらこの辺にいれば多分後ろ姿になると思うので。はい。
ギターのつなぎがあるから